皆さんおはようございます。ダーマ役場金田です。笑う日本史どんどんいきます。まだパワハラ情報あるんですね。まだ言語道断、あと海外に広く届いてると、あと前代未聞、あとはまあするしかない投資、もう長いのでここは飛ばし合わせていただきます。はい、あと大阪の役で、まあ真田幸村、歯がボーボーのおじいちゃんです。そうです、実はシニア世代なんです。赤穂浪士の同情の余地なし、あの敵のルール、うちのルール、これね、クレヨンしんちゃんでも実はやってたんですよ。あの戦い、吉良幸之助ですよ。幸之助、吉永の返り討ちですよね。はい、あとはまあ、江戸天守再現はもう無理ですね。歴史的な方、江戸城。確かに江戸城、本当にテロリスト大変ですね。はい。暴れん坊だった若返し頃の将軍といえば、やっぱり徳川吉宗。吉宗兵糧記見たことある方もいるかと思いますが、企業時代だそうでございます。実は甘えん坊です。甘えん坊将軍見た方、ぜひコメントでお願いします。確かに暴れん坊、こんなに暴れてんのか、この馬乗って。ウケるね。以上です。バイバイ。